福岡県のギャラリーのロペコです。全国から届いたハンドメイド作品をご紹介します。こちらは可愛い猫の生地で、内側保冷保温シートがついているバッグです。持ち手がついている3点は、コーヒー用のバッグ、コンビニで売ってるコーヒーが入ります。また 350ml のペットボトルも入ります。こちらの3点は巾着タイプになってるんですが、お弁当袋です。もちろんお弁当以外入れていただいても大丈夫です。3点ご紹介をしますが、こちらの緑色が S サイズ、2点は大きいカップが入ります。サイズは違いますが形が同じなので、こちらで詳しくご紹介します。まず S サイズの生地です。緑色に猫のお顔のシルエット、そしてここがポケットになってて、マドラーとかミルクが入ります。回してみます。後ろは生成りの無地、そして底部分。内側ご紹介します。持ち手が長いので、こんな感じで手を通して自転車に乗っても良いかなと思います。お外で買って仕事場に持ってきて飲むのにもとっても便利です。2点は大きいサイズです。淡いピンクに猫の生地、ここポケットになってます。後ろと底部分。大きいサイズも内側、両方ともこんな感じです。デニムのポケットから猫が出ている生地です。こちらデニムの色は黒系。ポケットと後ろと底部分です。こちらの3点も生地が違いますが、形が同じなので、こちらで詳しくご紹介します。触ると、音がしますが、内側が保冷保温シートになってるんです。両サイド紐がついてて、両サイドから引っ張るタイプです。絞ってみると、こんな感じでふっくらします。底部分のマチもたっぷりあります。生地をアップでご紹介していきます。パリの街並みと猫の生地。お弁当だけでなくて、いろいろお買い物をして、ちょっと保冷保温シートが欲しいなっていう食べ物の時、こちらに入れても良いかなと思います。お豆腐のパックとかも入りそうです。こちらも猫ちゃんとパリの街並み、ピンク系です。内側です。ターコイズブルーにカラフルな猫たち、内側です。お店の入荷情報ページは動画に表示されるカードをクリックしてください。各作家さんの詳細ページをご案内しています。また、のろぺこでは常時委託作品も募集しています。詳細はお店のホームページをご覧になってみてください。You can now order from Mint overseas. No knowledge of Japanese is needed because we'll handle everything, with answers for any questions you might have in your language. Please check out my shop. https://min.com/@norpico